私は木だ。文、松田元子。絵、中葉。私は木だ。もう何百年も何千年もここに立っている。私はどこにも行けない。私はどこにも行かない。けれど私は止まってはいない。私は動き続ける。私は歌い続ける。昔々ずっと昔、私は小さな種だった。お前の小指の先に乗るほどのちっぽけなちっぽけな種だった。そんな私がこんなに大きな木になるなんて不思議だと思うかい？私が特別だったわけではない。私はただ生きることをやめなかっただけだ。でも私は私の力だけで生きているわけない。私は知ってる。私を生かしてくれる者たちがいること、私とつながっている者たちがいること。遠い遠い昔のある日、私になる種が落ちた場所は倒れた木の幹の上だった。十分に生きて、そしてある日、立ち続けることをやめて最後の音を響かせ、森の中に横たわったのだ。木が倒れるとそこには太陽の光が新しく降り注いだ。時が経ち雨が降り、倒れた木はやがてびっしりと苔に覆われた。苔は水を蓄え、柔らかな寝床を作って私になる種を迎えてくれた。水と光をたっぷりもらった私は種の殻を破り、小さな芽を出した。私は生まれたのだ。私だけではない、みんなそうだ。見てごらん、あの木もあの木もみんな小さな小さな種だったのだ。幼い時はやがて過ぎ去り、大きくなりにつれて私たちは自分自身の根っこで地面に立たなくてはいけなくなった。それなのに、ああ私たちの根っこを見てくれ。地面の下に深く自由に伸ばすことができなかった私たちの根っこ、荒々しくむき出しのままうねうねと地面を張っている私たちの根っこ、どうしたのかって。私たちが育った場所にはほんのわずかな土しかなかったんだ。土のすぐ下にあるものは固い固い岩だった。私たちがどんなに根を差し込もうと頑張っても、岩は私たちを跳ねつけ受け入れてはくれなかった。けれど私たちの場所はここだ。私たちは木だ。私たちはどこにも行けない。私たちはどこへも行かない。あるものは地を這い、あるものは空っぽのウロを持ったまま、あるものは岩を抱きかかえてそこで立った。誰も簡単には諦めなかった。私たちはのた打ちながら根を伸ばした。わずかな土に食らいつき根を這わせ差し込んだ。生きる生きる生きる。私たちは強く大きくなった。そう、私の体はとても大きい。しかしお前は知ってるだろうか、そんな私を支えてくれているものはとてもとても小さいものだ。その小さいものたちがいなければ私は生きてはいけない。生まれたばかりの私に寝床を用意してくれた苔が、今は私を優しく包んでくれている。苔は水を蓄えた緑のベールになって私を守ってくれる。目に見えないほどの小さな菌たちが私の根っこを包み込み、私に必要な栄養を吸い込みやすくしてくれる。私はそんな菌たちにお礼をする。菌たちが欲しいもの、私は太陽の光を使って作り出すことができる。私と菌は決して切ることのできない関係なんだ。森の中に生い茂るたくさんの木、私たちはまるで競い合っているように見えるだろうか。誰かが勝って生き残り、
誰かが負けて倒れるのだろうか。いや、もしも私一本だけが生き残ったとしたら、私はきっと長くは立っていられないだろう。でも今は大風が吹いても簡単に倒れはしない。なぜかって、それは私たちが互いに支え合ってるからだ。がっしりと根を絡ませ合い、時には枝や幹も寄り添わせ、小さな草でさえ土の中の菌を育てる役目をして私を支えてくれている。自分がしっかり立っていられることと、他の木や生き物と互いに支え合うことは、ここでは同じことなんだ。大きくなった私の上で生きる者たちもいる。私は他の植物たちにとっての地面にもなるんだ。木の上にできたもう一つの森、私はいろんな生き物を育てている。では私の立っている場所はどこなんだろう。この地面は、この岩はどこから来たのか。この岩は遠い昔、地球の奥底からやってきた、地球の内部で熱くドロッドロに溶けていたマグマが冷えて固まり、岩になり山になり、やがてそこで私たちが育ち森となった。それが今私のいる場所だ。私たちはがっしりと岩をつかむ、地球をつかむ。そうしていつか私にも倒れる日が来るだろう。生きて生きて、そしてその時が来たら、私はゆっくりと倒れよう。そして次にやってくる種たちの寝床になろう。私の命は次の木へと森へとつながっていくだろう。私は木だ。私はここにいる。私は木だ。文、松田元子。中盤。ありがとうございました。名乗る名もないと岡本学士でした。